はい。元ジャニーズの、会社ですよね。今、スマイルアップですか。うん。で、関西ジュニア内の男性アイドルグループの A ジャンプの元メンバーの福本大晴さんですね。うん。コンプラ違反で退所ですか。いい顔してますよね。うん、イケメン。なんかね、彼のこと、あまり存じ上げないんですけども、うん。なんかね、頭のいい人ばかりが出るクイズ番組になんか出たことありますよね。うん。そう。結構この人頭いいなと。うん。それでイケメンなんてね、うん。ないものねだりばっかり言ってる自分からしてみたら本当神ですよ。うん。だからこれからもどんどんとね、成功していくんじゃないかなと思ったけども、うん、対象なんてもったいないですよね。でも本当、人生って本当不公平ですよね。頭も良くてね、イケメンでね。うん。方やね、真逆の方もいらっしゃいますし。うん。私もそういうね、福本さんみたいな感じに生まれてきたかったなと思いますよ。でも、福本さんね、結構有名人になって、それで社会的に、コンプライアンス違反しましたから対象なんてね、大々的に報告されちゃったらね、再就職は厳しいんじゃないかな、しばらくは。でも彼のことですからね、芸能界として再出発できる可能性はありますよ。あるいは、ネットの世界とかね、うん、ネット有名人、ネットタレント、うん、悪くないと思いますね。うん。不公平。うん。ちょっと話若干ずれますけども、島津耕作もあれす、ずるいですよね。うん。いろんな意味で成功してますから。